がすごいことになってます。ここもホームの中で屋根があるんですけど、関係なくびしょ濡れです。我々、今から江戸橋に、ワークショップに7時までに着かなきゃいけないんですけど、あと30分、間に合うのかどうか、微妙なところです。次回の報告をお楽しみにお待ちください。日付と場所を教えてください。日付と場所を教えてください。ワークショップですか？はい、本日の6月19日、三重の津ワークショップです。はい。